こんにちは。ちょっと今カメラが故障してるので、今日の Vlog は、iPhone で撮ってます。今日は友達と、海に、行ってきます。暖かくなったので、ちょっとビーチでゆっくりチルしようということになったので、出かけてきます。今日の OOTD こんな感じです。じゃあ行ってきます。今ビーチでゆっくりしてるところです。もうなんか完全に夏の雰囲気です。水はもちろんちょっと冷ためですが、全然泳いでますね、皆さん。Oh, here's steep. You're almost getting wet. Yeah. I'm not going that close. Oh. 夕方になって海がさらに綺麗です。File or no? With all of the stuff. I just did it. Yeah. It's good. 今日は普通の平日の日で、最近ちょっと忙しいので、仕事はちょっとゆっくりめに終わって、もう今何時ぐらいだろう、3時ぐらいですかね。3時ぐらい回っています。はい。で今ちょうど確定申告の期間なので、仕事終わりに今いろいろちょっと税金関連だったりとかの作業をやっていて、ちょっと普段よりバタバタしてます。日本の確定申告の期間が、ちょうど先月終わったところで1月2月作業してたんですけど、ポルトガルの方の確定申告はちょうど4月からスタートで、まさに昨日から申告期間になっているので、今ちょっといろいろと事務作業みたいなところをしていたりするのが最近の日常になっています。ヨーロッパはですね、3月の最後の日曜日ですかね、3月の31とかから、サマータイムがスタートしました。
でちょうど今もう4月に入ったところなので、時計が1時間ちょっと早く今進んでいる状況になってます。このサマータイムって日本には本当にないシステムなので、始まる瞬間すごい違和感があるんですけど、でもそうですね、日本との時差が1時間短くなるのは自分にとっては仕事上結構やりやすくなるので、メリットが割とあるかなと思います。もともとリスボンと、日本ですね、1時間、9時間の時差があるところがサマータイムの期間中は8時間の時差になるので、その意味ではちょっと仕事のやり取りとかはちょっとメリットがあります。時差気にする分がちょっと1時間短くなると結構大きいので、それがいいなって思うところと、ただ最初の方は1時間睡眠が短くなった感じっていうのもあるにはあったりとか、逆に言うと1時間こう日を感じる午後の時間が長いので、なんていうんですかね、デイタイムが長くなったような感覚もあるので、個人的にはそんなに大きなデメリットっていうのは感じないんですけど、やっぱ日本になかったこうサマータイムっていう仕組みなので、ちょっとやっぱびっくりする感じはあります。で、今日はちょっと今から部屋の掃除を軽くして、窓拭きとかいろいろ植物の世話をして、で、何もない平日なので、そうですね、また読書をしたりとか、カフェに行ったりしてゆっくり午後を、過ごそうと思います。コリアンマーケットに来ました。はい、アモレイラス、ジャルデンという公園に来てます。この公園もすごい自分の家の今近所ですごいお気に入りの公園なんですけど、そうでもここも、次の家に引っ越したらちょっと歩いて来れる距離ではなくなってちょっと遠くなってしまうので、今こっちのエリアに住んでるうちに十分にちょっと楽しもうと思って最近より頻繁に来るようにしてます。この公園は横に水道橋が立っててすごい綺麗なんですよね、水道橋の眺めが。で、中のカフェもすごい落ち着いていて雰囲気がとても素敵でおすすめの公園です。こんな感じでそう、本当にこの公園落ち着いていて雰囲気が素敵で大好きなんです。そうちなみにさっきのコリアンマートは多分コリアンマート他にもあるんですけど、リスボンにあるコリアンマートの中だと多分一番品揃えいいと思います。このラーメン系含め調味料とか冷凍食品のコーナーも結構充実してて、すごい小さいマートなんですけどめっちゃ充実してるので、他の大きいアジアンマートでも必要最低限の韓国製品買えるんですけど、一番多分充実してるのはさっきのお店だと思います。アモレイラスの近くなので買い物ついでとかに行くのいいんじゃないですかねと思います。今からレアチーズケーキ作ります。材料はグリークヨーグルトとクリームチーズとクッキーと寒天、あとバター、蜂蜜、レモン汁だけです。ビスケット潰していきます。これ土台になる部分です。
で砕いたら溶かしたバターを入れます。でラップを敷いた型にクッキーの土台を入れました。ヨーグルトと、クリームチーズと蜂蜜、レモン汁、あとちょっと塩ですねをきれいに混ぜました。でこれもお水で戻して、絞ったゼラチンです。ゼラチンも材料の中に混ぜます。はい、これであとは冷蔵庫で何時間か固めたら完成です。はい、チーズケーキ完成しました。いい感じです。出してみます。おお、完璧ですね。かなり見た目は100点です。見た目めちゃくちゃいい感じです。食べてみます。うん、めっちゃ美味しいです。なんか結構ポルトガルは割とチーズケーキが普通のチーズケーキとかバスクを売ってる店が多くて、レアチーズを売ってるお店があんまりないので、そう作ってみようと思って作ったんですけど、めっちゃ簡単で良かったです。ぜひレアチーズ好きな人、本当10分もかからずできちゃうので、5分ですかね、5分もかかんないので、ぜひ試してみてください。はい、Vlog3 日目です。今日は金曜日なんですけど、今日も Vlog2 日目と同じく、若干いろいろとやることが多く、今日もいつも通り朝、5時過ぎくらいから、家で仕事だったりいろいろ始めて、もう今4時前ぐらいになって、ちょっと普段よりゆっくりめの日になってます。やっと金曜日終わったって感じです。で、最近結構よく日本の方中心によくいただく質問があって、こっちの気候とか今どんな感じですかっていうことを聞かれるので、ちょっとそれだけ今日お話ししておきたいなと思って、簡単にお話しすると、今ですね4月の1週目なんですけれど、4月上旬の気候というところでいくと、日本と比べると日本よりちょっと暖かいです。多分日本ってだいたい4月の頭ぐらいって20度いかないぐらいだと思うんですね。多分10度から16、7度とかのところで、だいたい毎日変動してる感じだと思うんですけど、ポルトガル、特にリスボンに関しては、そうですね、最低朝晩は冷えるので11、2度とかまで冷え込むんですけど、日によっては今23、4度とかまで上がる日も増えてきてます。低い日でも17、8度はいくんじゃないかなって感じと、あと日差しが結構強くなってきたので、22、3度の日とかでも日本でいう22、3度よりちょっと暑く感じるような気がします。ちょうどそれとでも湿度とかも聞かれたんですけど、湿度は日本と今はそんなに変わらないかなって感じです。多分6、70% ぐらいだと思うんですけど、ただこれからですね、多分5月から7、8月とかかなにかけて一気に湿度下がります。僕も去年初めてこっちで夏実際に生活してみて驚いたんですけど、夏が本当に乾燥するので、夏にかけては本当に日本より過ごしやすくなっていきます。
夏の気温とか湿度は絶対日本の方がもう高くて、日本の方がこう夏過ごしにくいです。なのでこっちの夏は本当に僕はすごい大好きです。もちろんこっちも気温は夏すごい上がるんですけど、湿度がないので日本みたいにジメジメしてなくて、で40度超える日もほぼそんなにというかほぼなかったかな去年と思うので、夏ちょっと暑いイメージが結構あるってよく聞くんですけど、日本人が来るのは全然大丈夫です。日本人からしたら全然過ごしやすくて、すごいいい気候なので、もうむしろ僕は夏全然おすすめします。春はやっぱりなんでしょう、日本よりあったかいはあったかいんですけど、3月4月ですね、特に4月は雨季ではあるので、1週間のうちどうでしょう、23日ぐらいは絶対雨が降るんですね。なので、夏は全く雨降らないので、去年とか多分6、7、8、9月で雨降った日って本当に片手で数えれるぐらいだったと思うので、気候的には夏すごいおすすめします。暑すぎるイメージあるみたいですけど、全然日本人にとってはそんなことないと思います。はい、で2つ目によくいただく質問が、物価の話ですね。これ今までに何度か物価の話って簡単にはしてきてるんですけど、なんか今日ちゃんと時間とって話したいなと思ったことがあって、今までちょっと軽くメンションしている通り、ポルトガルはヨーロッパの中だと物価は、高くない方ではあります。すごい安いかと言われればそうじゃないんですけど、多分旅行の感覚で言うと、イギリスとかスイスとかみたいにヨーロッパすごい物価が異常な国、オランダもそうですね、がある中でいくと、そこに比べるとすごい安いとは思います。でただ、全部が安くはなくて、実際暮らしてみると外食高いし、家賃も高いですし、なんか全てが安いわけではないです。生活してみると本当にトータルでいくと日本より普通に高いんですね、生活にかかる、費用は。家賃は全然日本よりもうそうですね、何十パー高いですし、日本みたいに10万以下で住める賃貸なんてほぼっていうか全く存在しないです、リスボンだと。なので、都心部に住むってなると家賃は日本のそうですね何十パー上乗せになりますし、外食も日本みたいに1000円以下とか1200円とかで食べれるような外食のお店ないので、そうですね、安いお店でも、基本9ユーロとかはするので、1400~500円で安いって感じの感覚なので、外食とかも日本より全然高いです。なので、結構 YouTuber とか旅系のインフルエンサーの方がポルトガル安いからおすすめっていう発信を、必ずそういうアピールでポルトガルについて発信されてると思うんですけど、まずそこはもう本当に何ていうんですかね、ヨーロッパの中で比べると安いっていう感じなので、日本と比べるとほぼ全て高いというところが現状です。で、日本より安いものでいくと食料品ですね、野菜とか果物とか肉とかは日本より安いものが多いです。でかつ新鮮で安全なもの、オーガニックのものとかも手に入りやすいので、質のいい食料品、スーパーとか、市場とか、小さい町の八百屋さんとか行くと日本よりお手頃にいいものが手に入るっていうところは確かに安いなって思うので、旅行とかで来て節約したいとかだったらコンドミニアムとかエアビー泊まる方は自炊するとすごい楽しいし安くつくと思います。外食だと日本より高くつくかなとは思います。でこの物価の話で絶対言っておきたいと思ったのがポルトガルで起きてる問題ですね。ポルトガルは本当にツーリズムがすごいヒートアップしてるところもそうですし、他の国からの移民ですね、移住者、私含めなんですけどがすごい増えてることもあって、物価の上昇が異常なんですね。賃貸もこの数年で何十パー上がったって言われてますし、レストランとかカフェのメニューもGoogle マップで昔のプライスリスト見たら分かるんですけど、もう毎年毎年数ドルずつ上げてる感じで、外食チェーンも全部価格の改定してすごい上がってるし、全てのものの物価が本当に異常なぐらい上がっていってるっていうところがポルトガルで実際起きてる価格の上昇の状況になります。でもポルトガルっ
ってヨーロッパの中では平均収入ですね、とても低い国です。下から数えた方が早いぐらい低い国なので、その中でリッチな国からいっぱいツーリスト、移住者が来て、物価だけが異常に上がり続けて、収入ももちろん上がってはいるものの、物価の上昇の率ほどは上がらないので、こんな感じで実際の収入と物価のギャップが起きてるんですね。なので、なんかローカルの方が置いてくぼりになってるっていうような現状があります。日本もこれ同じこと起きてるので、日本人なら絶対わかることだと思うんですけど、日本も、先進国の中だと平均収入めちゃくちゃ低い国ですよね。でかつ今円安でさらに他国と比較すると、為替の関係で収入低くなっていて、でかつですね、物価は日本もポルトガルと同じようにオーバーツーリズム起きてるので、すごい上がってってますよね。税金も上がってるし。で分かりやすいところで言うと、ホテルですね。日本のホテルの価格上昇が今すごい異常って言われていて、日本人が国内旅行できないみたいに言われてるじゃないですか。ポルトガルも本当に同じような収入と物価のギャップっていうところが深刻化していて、なのでなんか日本人として日本が安い国だって言われて、なんかブームになってるのってすごい正直楽しんでくれてる海外の人見ると嬉しい気持ちにはなるけど、安いっていう風にアピールされるのすごい個人的には自分はなんかちょっと複雑な気持ちになるんですね。なのでポルトガルに関してもなんかやっぱりポルトガルの魅力すごい美しく伝えてくださってるなんかインフルエンサーが多い中でも、やっぱり安いを前に出してる方が多いし、サムネイルも枕言葉のように絶対安い国って入ってるんですけど、あれとか正直、ローカルとかポルトガルを愛する人から見ると正直あんまり嬉しいものではないなと思うので、もちろん旅行者にとって他の有名な観光大国よりは、ヨーロッパの中の観光大国よりは価格低いことは魅力ではあるので、そこは全然事実なのできちんと伝わっていることは全然いいと思うんですけど、その裏にあるなんか問題とか、どういう事情があるのかっていうところまでなんかきちんとポルトガルに訪れる方とか、もしかしたら移住される方には知ってほしいなってすごい思います。特に日本人として同じ状況を今味わってる状況なので、なんかその部分をちょっとこの質問のアディショナルインフォメーションとして今日お話ししたいなって思ったのでお伝えさせていただきます。よく最近いただくのはそうですね、その気候とか物価の、質問が多いので、今日ちょっと質問への、お答えコーナーみたいな感じで、説明してみました。では、ちょっと気候もいいので少しだけ出かけようと思います。